パペットマペットの名前の由来は、パペットが操り人形、マペットは語呂がいいから名付けた宇宙海賊のゴージャスとレジェンダリーというコンビを結成。パペットマペットの顔はめパネルがあるカエルくんの頭についているフックの名前はピョイン。パペットマペットには似たキャラが多く、ドラゴンクエストのパペット小僧、足洗い屋敷の住人たちのレニー・ヌーデハーゲン、デュエルマスターズの狂撃人形ワラニンがいるラブライブ西ヶ崎学園スクールアイドル同好会では、上原歩がパペットマペットを真似している。